プロデューサーさん、ようこそカフェパレードの試食会へ。こちらこそ来てくれてありがとう。今度の開店に合わせた限定メニューの意見をプロデューサーさんに聞けるとあって、みんな張り切ってるよ。それでは早速と言いたいところだけど、アスランと東雲はまだ料理中でね。マキオとサキも到着までもう少しかかりそうなんだ。準備ができるまで待っていてもらえるかい？ありがとう。それじゃあみんなが揃うまで紅茶どうだい？プチガトーも出したいところだけど、これから食事が待っているからね。代わりにと言ってはなんだけど、俺が昔旅行した国の話なんてどうかな？お待たせいたしました。ノンカフェインの紅茶です。お腹を空かせてきてほしいと頼んでいるからね。胃に優しいノンカフェインにさせてもらったよ。口に合って何よりだ。それじゃあ俺が世界旅行をした時の話をしよう。これはヨーロッパを旅していた頃の話なんだけど、バスで移動をしている時に隣り合わせになった旅行者と親しくなってね。これまで行った国で美しかった場所の話になったんだ。その途端旅行者は瞳を輝かせてこう言った。ハンガリーのブダペストには絶対に行った方がいい。美しい光景が君を待っている。多くを語るより自分の目で見てきてほしいってね。その言葉を聞いて俺はブダペスト行きを決めたんだ。メキシコで追いはぎにあったこともあったけれど、確かに親切な人や素敵な人と出会うことの方が多いかもしれないな。プロデューサーさんもそのうちの一人だよ。さて、俺はプロデューサーさんの言葉通り親切な人や素敵な人と出会いつつブダペストに着いた。その光景を見て来てよかったって思ったよ。まるで物語から飛び出してきたような美しい水都が目の前に広がっていたんだからね。美しい宝石や花に例えられる理由がわかるほどだった。ああ、いつまでも眺めていたくなるほどだった。実際時間を忘れていたかな。日本語で声をかけられなかったらずっと見ていたと思うよ。ご名答。ハンガリーに留学している日本人学生と出会ったんだ。彼とは年が近いこともあってすぐに意気投合した。ホテルをこれから探すという話から彼の家に泊めてもらうことになってね。そのまま数日間滞在させてもらってブダペストのいろんなところを案内してもらったんだ。地元の住民しか知らない穴場に連れて行ってもらって伝統料理を食べたり有名な橋を渡ったり、本当に楽しい時間を過ごさせてもらったよ。デンマークだよ。そうそう、あそこでは前を歩いていた人が落とし物をしてね、拾って渡したんだ。とても大切なものだったらしくて
お礼に家具を一つプレゼントしたいと言われて。彼は家具職人だったんだ。でも旅の途中だったから代わりに工房を見せてもらうことになって。おや、サキとマキオからメッセージだ。もうすぐ店に到着するらしいよ。もうそんな時間か。プロデューサーさんが聞き上手だから時間が過ぎるのが早く感じるな。もちろんだよ。今度と言わずに試食会の後紅茶を飲みながらみんなと一緒に聞いてほしいな。